生ハゲ電気紹介です。MacBook Pro 13インチ2019年モデル。サンダーボルト3ポートが2つ搭載されたグレードです。症状は、電源が入りません。通常は、画面を開くだけで電源が入るのですが、電源ボタンを押しても、何も反応しません。電源プラグを接続すると、電圧は 5.2V、電流はほとんど流れてません。ポートを差し替えても同じです。これだば、なんぼ頑張っても、使われねでー。まずは、裏カバーを外して、中の状態を確認してみましょう。最初のヒューズで 5V は出てますが、そこから先は何も出ていません。本来は常時出力電圧が出ているはず。動画で、ショートしてるんでねが確認してみましょう。PP バス G3H が、ショートしてるねー。PP バス G3H は、電源レールの要。ここから、様々な電源レールに分岐しているので、これが出ないと、何も動きません。まずは、ロジックボードを取り外して、原因を突き止めてみるべ。PP バス G3H と繋がってる回路は全部ショート状態。今回の捜索は、とても広範囲になります。とりあえず、目視で確認してみます。目で見てわかるような不具合は見当たりません。範囲を絞り込まないと探しきれないので、隣接の電源レールを分離して、範囲を絞り込む作戦でいきます。PP バス G3H と無抵抗で繋がってる電源レールは次の通りです。分岐点のチップを外して、範囲を絞り込みます。CPU 回路を分離します。CPU 回路側は大丈夫のようです。5V レギュレーター回路を分離します。5V レギュレーター回路側も大丈夫のようです。画面バックライト回路を分離します。画面バックライト回路側も大丈夫のようです。RTC 回路を分離します。
RTC 回路側も大丈夫のようです。残ったのは、3.3V レギュレーター回路、SSD 回路、スピーカーアンプ回路。これらの回路は分離が難しいので、低電圧をかけて発熱させ、原因チップの特定を試みます。今回はこれ。急速冷却剤を使います。チップ表面を凍結させて、溶け具合を観察します。最初に SSD の電源レール部分を確認してみます。ここでは、特に発熱してるチップはないようです。続いて、3.3V レギュレーター回路を確認します。お気づきでしょうか？この辺りでの溶け方が早いようです。マイクロスコープで拡大してみましょう。このコンデンサチップが発熱しているようです。C7681PPV-in G3H P3V3G3H とグランドの間にあるコンデンサチップです。こいつを取り外して確かめてみましょう。ショートが解消しました。外したコンデンサがショートしてれば、原因が確定です。原因はこいつでした。不良コンデンサの交換と、取り外したチップを取り付けていきます。通電してみます。煙が出ませんように。電圧が 20V 出ましたー。煙は出ていません。これで大丈夫でしょう。組み立てをして、動作確認をしていきましょう。ロジックボードの電圧を測定してみましょう。
回路電圧は正常です。ここで一旦、起動確認をしてみます。無事に始動できました表示の状態は良好。トラックパッドもキーボードも反応してます。タッチバーも表示ができてます。煙も出ていません。残りの組み立てを完了させます。あの小さなコンデンサチップが悪いだけで、高価な Mac が分鎮化するんですから、怖いもんですねー。バッテリー駆動も大丈夫のようです。起動はバッチリです。修理は成功です。いやー、いがったいがったー。ご視聴ありがとうございました。これからも修理にチャレンジして、イブドウ。へば、まだな。